ハヤトの野望チャンネルへようこそ。ついに街づくりゲームシティーズスカイラインズ2が発売です。というわけで早速街を作っていきたいんですが、普通に街作るんじゃつまらないんで、今回は世界一住みやすい10万人の大都市を目指して作っていきましょう。早速開始。街の名前は世界一住みやすい街にしましょうさあ行くぞ。はい、始まりました。ここが、今回のマップだね。北の方に、大陸があって、南の方は海になってるみたいだね。半島とかある、なんかちょっと愛知っぽいね。で、北はもうすごいね、山脈があってっていう感じ。この海と山脈の間の平地に町を作っていきましょう。で、僕の使える土地はこの点線の区域内だね。東西に高速道路が走っていて、そこから、突き出たここだね。さあ、ここに世界一住みやすい街作っていきましょう。どういう風に作っていこうかな。まずはちょっと少し高速道路削って、ここに街作るか。まずは住宅区域を作っていきたいね。はい、区域ができました。ここを高速道路とつないで、いいね。で、住宅地を設定して、これでここにね、住人たち引っ越してくるはずなんですが、もちろんここに電気とか水とかね、インフラ用意しないといけません。さすがに電気ないと住めないからな。電気は何があるのかな？風力発電か石炭発電があるみたいだね。風力の方がコストかかんないな。風力にしようかな。ダメだ。ちょっとこの辺り平地すぎて、全然強い風が吹いてなくて発電できないみたいだね。しょうがない、石炭発電にするか。とかこっちの端の方に、はい、石炭発電所ができました。めちゃくちゃリアルだな。まあ、ただまだ一人も引っ越してきてないのに、こんなにクソデカ発電所いんのかって話だよな超赤字です。で、あとは水なんだけど、水はここにどうやら地下水があるみたいだね。ちょっと格安で汲み上げられそうなので、今回ちょっとここから地下水を汲み上げてみようか。地下水用水所、これだね。こんなか適当に置いて、で、あとは下水、生活排水はここに川があるんで、川に流してしまおうかな川に流してしまいましょう。未処理ですしょうがない処理する文明なんてないからなはい、これでいいね。さあ、それじゃあ動かしてみましょう。さあ、いけ。お、早速建物が建ち始めたぞ。さあ、この世界一住みやすい町の最初の住人たちの家が建ち始めています。さあ、早送りして見ていってみようかな。いいぞ。まあ、周り何にもないんだけどな。まだ周り何にもないんだけどな。さて、住人が引っ越してくるまでに何かできることないかな。あ、これいいかもしれないな。どうやら、この都市の外、遠くの町と、この高圧電線で繋がってるみたいで、これをですね、この発電所とつなげば、余ってる電気をある程度の価格で売ることができるみたいです。早速つないでしまいましょう。絶対電気余ってるからな。あー、来てる来てる。石炭を運んだダンプカーがやってきました。よし、いいぞ。お、市民が引っ越してきてる。来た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 。ちょっと一人追いかけてみようか。ついに町に市民たちが引っ越してき始めました。いいぞ。どの家に引っ越してくるんだこれは。あ、もう歩いてる人いるよ。お、この結構いい家に住んでるじゃねえか。この人だね。PB サマーズさんが引っ越してきたようです。世帯の資産悲惨ってなってお金ないみたいですね。職業無職今暇つぶしでうろうろしてるらしい。ちょっと待って、ひどいなよし、じゃあこれだけじゃもちろん市民生活できないんで、ちょっとお店とか工場とかね、働けるところも用意してやろうかな。どの辺に作ろうかな。どっかこの辺りに工場ゾーンみたいなの作ってみようか。よし、こんな感じかな。はい、ここを工場ゾーンにしてみよう。これだね、工場で。あとは商店街か。商店街は奥に作ればいいかもね。よし、ここを商店街に設定して、さあ、これでどうだ。お、いいねいいね。早速商店街立ち始めました。まあ、多分コンビニとか、ガソリンスタンドとかそういう感じだと思うんだけど、まあ、こんなちっちゃな町で車で移動するもんでもないと思うけどなまあ現代社会だと歩いて3分のコンビニに車で行く人もいるようだから、わからんではない。
工場の方も立ち始めたみたいだね。はい、というわけでちっぽけな村になりました。おめでとうございます。バカにしてんのかちっぽけって。これで中密度の家っていうのを建てられるようになったみたいだね。あとは診療所とか墓地とかゴミの埋め立て地を建てることができるようになったようです。まあ、今は普通の一軒家が中心なんだけど、まあ、もうちょっと大きいアパートとかが建つようになったってことかな。この辺にちょっと建ててみようか。ん？なんだなんだ？何かが起こってる。救急車待ち。かなり前に救急車が呼ばれたにもかかわらず、まだ到着していません。大変なことが起こってるぞ。このバーモントストリート174。誰かが病気になってるんだな。エミ・ギブスさん。この人かな？だ、すまないけどさ、この街にないんだわ。救急車。診療所建てろってことか。こんなちっちゃい街に診療所なんているか？赤字なんじゃないか？はい。びっくりするだろうな。救急車呼んでくれって言ってたら目の前に診療所が立つんだから。なんて手厚い街なんだ。めちゃくちゃ住みやすい街です。これで文句はないだろう。お、商店街の建物が立ち始めたみたいだね。いいぞ。これはファーストフード店かな。フライス。いろいろお店が建っています。いい感じだ。ちょっとずつ使われるのかな。で、工場の方はどうかな。工場の方もちょっとずつ立ち始めたみたいだね。いいねいいね。これで、職場と買い物できる場所を確保できました。さらにもっと街の方拡張していこうか。10万都市を目指してるわけだから、もっともっと大きくないとダメだよね。よし、いいぞ。あ、すっごいトラックが入ってき始めた。いいねいいね。工場がうまく稼働してる証拠だね。さあ、もっともっと人口増やしていこう。あ、道路を拡張してる間に住宅地の需要がめちゃくちゃ上がってるね。もっともっと引っ越していきたいと言っているようです。よし、じゃあ引っ越させてやろうじゃねえか。じゃあこの辺りに中密度の区画を建てて、あとは一軒家で埋めていこうかな。さあ、さっき建てたアパート群、中密度の区画なんだけど、あー、もう結構建ってるね。3階建てのアパートが隣立しています。あ、すごく海外にありそうな感じ。いいねいいね。裏にはちゃんと庭もついてる。だいぶ反ってるけど。ちょっと過ごしづらそうな庭もついています。まあまあいいでしょう。世界一過ごしやすい街どこ行ったって感じだけど。さあ、あとは霊柩車を待っている人たちがいるから、お墓も建てなきゃいけないね。墓地。この辺建てよう。まあ、墓地ぐらいは建ててやってもいいか。はい。墓地が建ちました。工場ゾーンとの境目だね。ちなみに工場ゾーンめちゃくちゃ空気悪くなりそうだったんで、ちゃんと風下に置いときました。これが風上にあったらおしまいだろう。抜かりはないぜ。伊達にワンでね、20万都市を完成させたわけじゃないんですよ。さあ、しばらくは引っ越し待ち。おっと、商店街ももっとあってもいいね。で、ここに2区画商店街あるんだけど、ちょっとここも商店街にしてしまおうかな。ここが商店街の区画になります。さあ、新しい区画もどんどん建物が建っていっています。いいね。住人たちはちゃんと商店街で買い物してくれてるのかな。ファースト住人たち。あ、なんか商店街に向かって歩いてるっぽい住人がいるぞ。セドリック・ギブス。あ、もう家に帰ってきたところかな。よし、この住人に名前を付けよう。セドリック・ギブス。こいつの名前をハヤトスにしてみよう。はい、これハヤトスです。で、フォローするってしとけば、こいつがいつどこで何をしているかっていうのがいつでも追えるんだよね。今この家に住んでます。僕の分身です。この家だね。入ってきてちょっとの家。ちなみにハヤトスですね、低学歴な大人なようです。一家は裕福。で、ここで働いてるみたいだね。工場で働いてるんだ、ハヤトスは。なるほど。時々この僕の分身ハヤトスがどんな暮らししてるかちょっと追ってみましょう。今とにかく、低学歴で暇みたいです。やることないからな、この街。買い物は使われてないのか、お店は。どうなんだ。今夕方の4時ぐらいだから結構いると思うんだ。あ、いるねいるね。買い物してる客、バイクで買い物してるみたいだ。あ、結構車止まってるじゃん。外のベンチでちょっと足が埋まっちゃってるかな。外のベンチで買い物の後休んでる人たちもいるね。いいぞとかやってる間に、さらに工場と住宅地の需要が出てきました。さすが世界一住みやすい街。どんどん拡張していこう。で、今回はね、どんどん拡張しやすくなってるんだよね。がっつりちょっと拡張してしまおうじゃないか。はい。ここが新たな工場ゾーンです。
あんまり広げすぎても微妙かな。いや、一気にたくさん広げちまえ。よし。超広い工場ゾーンできました。住人全員が働いても全然足りないぐらいだな。さあ、これでますます引っ越しが盛んになりました。お、救急車が出ていったぞ。ちょっと追ってみるか。こんなちっちゃい町でも体調崩す市民は多いんだな。この家みたいだね。消えた。消えた。え？どういうこと？ちょっとわからないんですが、しっかりね治療してるようです。ちなみに現在この町は、赤字のようです。まあそりゃそうだよな。まだ人口500人ぐらいだからな。486人。税収が、この太くなってる部分、こんだけ。で、サービス料金、水道代や電気代でもらってるのがこれだけ。で、この部分が、隣町に電気を売った分だね。あ、結構稼いでるね、電気売ることで。で、これは、あ、政府の補助金。赤字すぎて、政府から補助金もらってるんだけど、補助金もらってなお赤字。やばいぞ、この町。もうちょっと拡張していかなきゃいけないね。ちょっとね、急いで拡張していこう。国の足を引っ張っているこの街は。めちゃくちゃ住みよい街のはずなのに。おかしいだろう。はい、道路を拡張したらさらに街が発展しました。今度は何ができるようになったかっていうと、あ、小学校や高校を建てられるようになった。いいかな。ちょっと赤字なのよ、うちの街。申し訳ないけど、ちょっと高圧電線が邪魔になってしまったんで、一回これ切ってしまう。街づくりの邪魔だ、高圧電線。で、電線地下に埋めることもできるんで、地下から通そうね。よし。で、あとはこいつをつないで、ここに商店街を作っていこう。商店街と住宅街を置いていこうかな。あと、この中密度住宅、また違うタイプの住宅を置けるようになったね。今までのは中密度テラスハウスだったんだけど、これがテラスハウスって言うんだね。今度はもうちょっと大きめのアパートみたいのが建つのかな。さあ、今こんな感じです。はい、どんどん市民引っ越してきています。新しい区画。よっぽど隣町とかが住みづらい町なんだろうな。まだ何にもないからな。この町。それでも引っ越してくるんだもんな。お、あー、かなりでかいアパート建ち始めたね。で、これが中密度区画。アパートだね。完全にアパート。あ、すごい。36人住んでる、このアパート。ちなみに、ここにある一軒家は、一人しか住んでません。36倍。土地効率良すぎだろう。ただ、アパートの需要はあんまりないみたいだね。だ、土地が余ってるんだから、一軒家に住ませろよ、みたいな感じなのかもしれないね。さあ、まだまだ、市民たちはどんどん引っ越してきています。いいぞ。世界一過ごしやすい街ができるらしいぞ、急げーっていう感じで、どんどん入ってきてる。ちなみにこの入り口の家の人はどんな感じなんだ。あ、幸せだって。いいじゃん、いいじゃん。家が広い。家が広くて幸せだって言ってる。水が汚いとか言ってんだけど、何言ってんだよ。綺麗な地下水汲んどるだろうが。水が汚い？あ、これひょっとして汚染されてんのか、工場に。水質汚染。うん。水質汚染されてるね。しまった。地下水の上に工場置いたから。いや、これダメだな。ちょっと仕方がないんで、この辺りで水を汲もうかな。ちょっと水を汲みます。急げ急げ。まあ、こんなのはな、川から汲んだ方がいいんだよ。はい、いいね。浄水所はもう破壊してしまう。ここで働いてる住人もいるはずなんだが。いや、結構するんだけどな。大型トラックガンガン工場の方に入ってくるようになったね。さあ、そして人口が1000人を突破しました。来た来た来た。いいぞ。今回かなり順調と言える。そしてこうしている間にもまたさらに、商店街と、あとは中密度がアパートだね。需要が出てきました。ちょっともっと拡張していこう。ちょっとこの辺りの川沿いが余ってるから、ここを使っていこうか。よし、じゃあ商店街と住宅地だね。さあ、収支は、あー、収支だいぶマシになってきた。まだ赤字だけど。ただ、今ふと思ったんですが、この町の市民は一体ゴミをどこに捨てているのか。ゴミ捨て場がないことに今気づいたんだけど。ちょっと確認してみるか。どっかに、あ、あった、これだ、ゴミ処理。あ、まあ、でもそんなに、今のところ不満はなさそうかな、まだ。もうしばらく、ご家庭に任せても良さそうだな、ゴミの問題は。どうしてんのか知らないけど。はい、そして、町は大きな村になりました。
どうやら畜産とか、あと採石石掘って売ったりしてお金を稼ぐことができるようになったのかな。あとは消防署とか警察署も建てられるようになったようです。いるか警察署。まだどうやら幸せって書いてあるからいらないと思うんだよな大丈夫、まだ幸せなうちはいらない。みんなが幸せだったら犯罪は起こらないから、そのコストはちょっと町の拡大に使っていくことにしよう。なんかいろいろ建てられるようになったから建ててみるか。あ、これだ。ロックミュージシャンの家っていうのを建てられるようになったみたいだ。何それ。どっかこの辺建ててみるか。ロックミュージシャンの家。はい。ついに有名人も住むようになったんだな。ちなみに周りの住人たちが喜ぶようです。こういうの建てると。あとは、ポラリススイートっていうでっかいアパートみたいな感じかな。これは人が住んでくれそうだね。いいじゃん、いいじゃん。はい、バカデカアパートも建ちました。さてハヤトスの様子はどうかな。ちらっ、あ、幸せだって。ハヤトス今まだ、工場で働いてるみたいだね。家が裕福だからだな、幸せなんだなちょっと今何してるか見てみるか。あ、今家で暇つぶし中って書いてある暇なんだな基本まだここで元気に暮らしているようです。なんか工場の方で問題が起こってるけど、これはなんだ。あ、労働者不足だって。そうか。ああ、この工場、ある程度学歴がある人しか働けないんだ。ちょっと待てよ。うちの町の市民たちの学歴はどうなっているんだ。こんな感じです。じゃん。学歴なし、26.7%。なしとかあるんだ。学歴なしね。幼稚園も行ったことないのな。で、低学歴 38%。で、平均学歴 35%。学歴がめちゃくちゃ低いせいで、学歴がないと働けない仕事が、求人が空きが出ちゃってるみたいな。文句言うんじゃねえあー、ひどいな、ちょっと。それとも、人口の割に工場が多すぎるのかな？なんか見れないかな、そういうの。あ、あった、これだ。雇用状況。あ、仕事は順調に増えていってるんだね。産業エリア、まあ、工場だね。産業の求人も、商業の求人も、かなり増えていっています。で、無職の人は、あ、ものすごい無職が増えていってる。おかしいだろう。学歴がないからいかんのか？あ、なんか、いろいろ出始めた。なんだこれは。賃料が高い。建物の入居者は賃料の支払いに困っている。なんでだよ。おかしいだろう。あ、それ働いてないからだろ。ちょっと待って、どうしよう。いや、職場は余ってんのよ。働いて払ってくれ。小学校建ててやるか。学校そこまで維持費も高くないもんな。あ、ちょっと待て、いつの間にか黒字になってる。きたー、よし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 。公共サービスを限界まで我慢することで黒字化を達成しました。早くも。だ、政府の補助金がだいぶ少なくなっちゃったね。黒字化したからもうお前んとこいらんやろうの精神なのかな。ただこのままだと町が廃墟になってしまうんでみんな家に住めなくなってしまう。なんか住むところなくなったら一時的に公園とかでホームレスするらしいんだよね、シティーズ2って。ただこの町には公園もねえんだ墓地とかで暮らすしかなくなるかも。もう墓地もかなり立派なもん作ったね。くそ、税金で建てられる箱物だと思いやがって、豪華なの建てやがって。こんないらねえだろ、1000人とかの町に。あ、でももう2000人いるのか。ちょっと小学校建ててみよう。試しにね。まあまあまあ、学歴はちょっとあった方がいいだろう。はい。小学校が建ちました。まあ、喜んでくれてはいるようです。まあ、本当になんかちっちゃな小学校だね。まあ、これでも1000人通えるみたいなんで、まあ十分でしょう。ちなみにゴミは、ゴミは別に、ああ、でもちょっとずつゴミが溜まってきてるのかな、これ。まだ大丈夫だ。庭に埋めてくれ。排水もなんかあんまり出てないね。川の水で薄めることでもうほぼわからないレベルになっているんじゃないでしょうか。若干黒いかな若干黒い気もするな。気持ち沿岸が黒いぐらいだね。大丈夫大丈夫。大量の水で薄めれば大丈夫。ニュースで見た。はい、さらに町が発展しました。雄大な村。今度は何ができるようになったんだ。あ、林業とか、あとはバスとかを走らせることができるようになったみたいだね。あ、公園も建てられるようになったぞ、ついに。これで、行くところなくなったら公園に最悪行くことができるな。ほんと最悪だけど。あれ？ちょっと待てよ。ハヤトス引っ越してるぞ。どこ行った、ハヤトス。今引っ越し中みたい。あ、なに？こっちに引っ越したの？まさか、町の中心部。
家賃が高すぎて住めなくなったかお前悲しい工場で頑張って働いてたのに。ちょっと追ってみるか。今どこに向かってる。行き先はここだ。え、うわあ、待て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 、めっちゃいいとこに引っ越してるこいつマジかよそれ家が金持ちだからそうなのか。お前こんなとこに越したのかよやばめっちゃ豪邸なんだけど。いいなあ、はい、最初に引っ越してきた住人であるハヤトスは大豪邸に引っ越してしまいました。もうあの一戸建てにずっと住み続けてくれるものと思っていたのに入ってった。やっぱ住んでんだ。え、待って待って、じゃあ元々の家には誰が住んでんのこれ。あ、関係ない人が住んでる。チャップマンさんたちが住んでるみたい。ここには世帯の資産悲惨だって。悲惨っておかしいだろ、なんで悲惨って。あれ、なんか住人たちが無感情になってるぞ。犯罪率が高い娯楽が不足犯罪率が高いってそんなことないだろう。じゃあ見てみようか。じゃん、うん、やばいやばすぎるだろう。ちょっと待って、警察置こうかな。これだ、警察署。地元警察の活動拠点、警察署で働く職員用の施設とパトカーを格納する車庫がついている。悪いが立ち退いてくれ、これも町の治安のためだ。はい、警察署が立ちました。オッケー。あ、早速出てった。やばいぞこの町の治安、急げどんどん出てった全6台のパトカーが発進していきました。まあ、割とこじんまりとした地元の警察署って感じだね。これでマシになってくれるかな。よし、じゃあ改めて治安状態見てみよう。じゃん、こんな感じです。お、わあ、真っ赤だったのが黄色くなったかな。いいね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 。あ、さすがに警察署の目の前は緑になりました。治安がいい。こうして、パトカーがパトロールしてくれればどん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 ね、治安が良くなっていくはずです。あとはどんな不満を言ってたっけな。あとは娯楽がないみたいなことを不満言ってるみたいだね。あ、これが街の娯楽の様子です。娯楽がない娯楽どうしよう、公園建てる、でかい公園みたいなの置いてみるか。まずは小さい公園置いてみようかな。あ、小さい公園でもだいぶいいね。どっか、じゃあちょっとね、よいしょ、はい、ちょっと、家を立ち退かせて公園建ててみました。これで娯楽にも満足してくれるだろう。よし、じゃあさらに街を拡張していこう。今人口3500人、いや、まだまだ10万人までは遠いぞ。がっつり拡張していこう。あとは、あ、オフィスが必要とされてるみたい。この工場エリアは商品を作ってるんだよね。オフィスは、この工場さばいたりとか、あとはソフトウェア作ったりとか、そういう感じっぽい。どこがいいかな。オフィス、商店街の近くにあると良さそうだよね、なんかね。あ、まずはこれだけ。はい、奥の方も拡張完了しました。オフィスと、あとはね、住宅エリアになってます。さて、犯罪率どうなったかな。こちら、うーんあ、でもだいぶ緑になってきたね、一時期を思えばちなみに、消防の方はこうなっています。じゃん、まあ、真っ赤で当たり前だ、消防署ないんだから。火災危険度みたいのがあるみたいだね。今黒字なんだよな。いや、まあまあ黒字だね。税金も結構入ってくることだし、消防署も置いとくか、一軒だけ。はい、住んでいた住人を立ち退かせて警察署の隣に消防署を建てました。これででも住人たちが喜んでくれるならいいだろう。よし、ちょっと街の発展見守りながら人口を見てみようか。あ、すごい、ものすごい右肩上がりだね。めちゃくちゃ順調に育ってる。いいぞいいぞ。労働者の割合はちょっとオフィスで働く人が増えた感じだね。犯罪率、あ、やばいだろう犯罪率 78% ぐらいまでいってんだけどここで警察署を建てたんだね犯罪率も着々と下がって 30% ちょいぐらいになっています。いいねいいね。でも4000人超えたからな。それでもな、あれ、この家廃墟になっちゃってる。なんでだ。不幸せって書いてある。理由は犯罪率が高く、教育サービスが貧弱で、娯楽がなくて、騒音公害がひどい。悪いことばっかじゃねえか犯罪率はでもちょっとずつ下がってるから我慢してくれよ。いい、なかったでしょ。ほら、出ていけ、この町から出ていけ。住みたいやつはいくらでもいるんだ。土地が3分割されて3家族が引っ越してきました。いや、この方がいいよ、もっともっと人口増やさねば。でも結構いい町になってきたね。川沿いの方に結構背の高い、住みやすそうな、景色の良さそうなマンションが建ってます。
よし、じゃあ人口も4000人超えたし、今回この辺にしとこうかな。皆さんご視聴ありがとうございました。まだまだね、人口10万人まで先は長いんですが、お付き合いいただけると嬉しいです。ちなみに今持ってる土地結構もう使っちゃったんで、次回は、さらにちょっと土地を拡張して、海の方に行くのか、それとも山の方に行くのか、どんどんね、街を拡張していきましょう。続きを見たいなと思ってくださったらね、高評価を押してもらったり、チャンネル登録してもらえるととても励みになります。それじゃあまたね、バイバイ。